皆さんこんにちは、クソったれマダムです。本日も朝 YouTube をお送りしていきたいと思います。ちょっとクソったれマダムっていうのはね、私がうっかりなんかおしゃれをしようと思ったら、なんかちょっとすごく性格の悪そうなマダムになった時にクソったれマダムという言葉を使っております。汚い言葉大変失礼いたしました。そんなわけで本日の朝 YouTube はですね、タイの Vlog、 本日もタイにいます。で、私がね、体調崩してしまいまして昨日も撮ろうと思ってた Vlog をなんだけど、体調崩しまして、昨日お休みして、今日復活、若干復活っていう感じ。なんか当たったのか、いや当たる分食べてないし分からないんですけど、まあちょっとだけ体調崩してました。どうでもいいね、どうでもいい、うん、すっごいどうでもいいよね。ね、もうすっごいどうでもいいけど、なんかちょっとね、自分の体調の話言いたくなるのが人間だと思うので、すいませんね、失礼いたしました。こんなわけで本日はですね、今日の夜待ち構えているのは、なんと見てください、この格好ぴったりだと思う、クルーズディナーなんですけど、夜はまあ日本ではまずやらねえだろっていうクルーズディナー行きます。クルーズディナーまでの間ちょっと暇だよねっていうことで、特に予定が入ってなかったんですけど、今日はまあちょっとすげえもん見に行こうぜっていうことで、ちょっと場面ですげえもん見に行きます。すげえもんって何って感じなんだけど、タイのワットパクナムだったかな、パットポーだったかな、ワットなんちゃらパッパラパーみたいなやつを見に行き、まあただそれは寺院になるので、一応なんかまあ肌は隠すものを持って行ってそこに行こうと思ってます。でその後はターミナル21っていうモールに行き、その後にクルーズディナーという流れになっております。まあそれが予定通りに行くかどうかわからないですし、私がいつ苦痛大洪水を催すかは分からないので、まあちょっとマイペースな感じで今日はおさえチューブを撮っていこうと思います。この人はもうここでね、眠いお昼寝しようとしています。午前中まだ体調が本調子じゃなかったのでゆっくりしちゃったので、昼から出発です。それではおさえチューブ、基本はねタクシーで移動しています。タイの街並みはこうザ・アジアって感じですね。バイクがたくさん走ってて、みんな2人3人乗りとかで、まあ窓のね景色見てるだけでもね異国的な情緒があり大変面白いんですけども、子供たちがよく喧嘩をするんです、タクシーの中は。今は珍しく仲がいいので動画が撮れていますけど、基本的にタクシーの中は言い合いを、狭いとダメね人間、狭いところに押し込められると人間ダメねっていう感じがすごく、人間の本能と言いますか、その争いの本能と言いますかわからないんですけど、多分狭いところに無理やり人間を押し込めると喧嘩が起きるんだなっていう、すごく人間らしい部分を子供たちに学ばされております。はい、今からワットタンタラタンみたいなとこ行きます。あ、着きました。しかしあれですね、私はもう見るからに観光客、そう、なぜならこんなキンキラキンのバッグを持ってカメラを持って、こんな帽子絶対現地の人間は被りません。そして私が今手に持っているのは自撮り棒で喋りながら歩いている、どっからどう見てもスリをしてください、ぼったくってくださいと言わんばかりの観光客の日本みたいな格好をしておりますので、気持ちだけは引き締めていきたいと参りたいと思っております。ほら、はい、観光客です。でもこの帽子いいよ、日傘レベル、こんな感じで言いましょう。着きましたよ、すっごいピカピカじゃん、お大仏様。これどうやって掃除してんのぐらいピカピカですよ。すごくない？うん、どうやって綺麗にしたの？こんな暑い中やっぱ上まで登って綺麗にするんですかね。というわけで来ましょう、こちら靴を履いてみますね。暑すぎる、なりちゃんが寝てるので順番に行くことになりました。暑いです、大変に暑いです。ここもあんまり服装うるさくないらしいんですけど、一応私は肩にスカートをかけて入りました。すごい綺麗、ピカピカです、こっちこれ、あ、すごいピカピカです。もちろん入っていいよ、綺麗ですね。ここで最後か、ちょっと今3階まで来てこっち4階すごいよ、これだ、すごい、見て、きれい、すごいね、すごいね、すごいすごい、これです、これを見に来たんです。すごい綺麗だね、すごい。ちょっとゆっくり見ていきます。まるちゃんが私の写真を撮ってくれそうです。まるちゃんの写真は私が撮りました。
うまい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 上手じゃん。素敵。あ、すごいすごい。見て、すごい上手、すごい上手だ。想像以上に上手。本当に美しい。これ何でできてるんだろう。これはすごい本当。細部のこだわりがすごいし、マルフォイはどっか行くし、まあ、いるんだけど、どっか行っちゃうかちょっと思ってます。この人がいて、あれゆっくり見れませんけどね。一応ね、他の階にはこんな感じで骨董品的なものがあります。あ、でも値段がついてる。売り物です。ここはわからないんだけど、タイ語で書いてある。意外と説明文とかないんだね。観光地といえど。すごいね、いっぱいある。仏教徒にはちょっとたまらないんじゃないでしょうか。すごいね、かっこいいね。綺麗です。その造形がすごく。で、そのゴールドもとっても綺麗な。黄色みがかったゴールドですね。あ、この柱が圧巻の細かさ。しかも一寸の狂いもなく均等に細かく彫刻がされている。これはすごい。こちらは時計ですね。大きなのこの降りてくる量が多い。こんなたくさんの仏様見たことないです。わあ、涅槃像もあり、いろんな種類の仏様があります。お賽銭言うてね、あのすごいですね。日本語です。日本語が結構表示されているので多いんですよね、日本人の来訪がね。すごいね。どの人が好き？あの大きい、お顔がちょっと大きい人。確かにふくよかな感じで幸せを感じますね。というわけで、変わり番号で今夫とねバーティーが見に行ってますけど、こんな感じです。調べてくればよかった。なんかもうちょっとあの説明文とかってそれ読みながら見れるのかな。あの後で帰ってからこれまた調べようと思います。もう綺麗ね、本当に。休憩中です。ここの日陰暑くないの。明日帰国なんですけど、やっとタイの暑さに慣れてきたなっていう感じです。大仏の正面に前待ってきました。アユタヤ時代に設立されて約20億円ぐらいの総工費用がかかっていて、瞑想の姿勢としては一番高いと言われている高さにある大仏になるそうですね。正面から回ってみんな写真など撮っておりますけども、すごく綺麗。まあ遠いからかもしれませんけど、1ミリも見えないですけど、全く汚れてないというか、ピカピカです。一応ね、ワット・パクナムに関してはいろんな、まあ、ちょっとしたルールはあるんですけど、イスラム教とかの、あのモスクよりは全然厳しくないかなっていう感じですね。本堂こっちかな。ちょっとここも見ていきます。ちょっと写真撮影などは OK そうですね。クイセイコーフィアシューズと書いてあるので脱ぐんですけども、脱いでない人がいるけど脱ぐんだよな。ここはすごい綺麗。すごいよこれ。何なんだろうこれ。うちはこっちも圧巻です。めちゃくちゃかっこいいです。宗教の施設っていうのは本当にすごいんですよ。熱意というか、人間頑張ればこんなとこまで綺麗にできちゃうのねというか、本当に細部にこだわっていて、芸術性の高さでいったらもうとんでもないですね。すいませんね、薄暗い感想で。ちょっと本堂入りたいと思います。すごいかっこいいよ。美しいです。来ました。今ねすぐタクシーが降りて入って、オートヤがあったのでオートヤやってきました。じゃんじゃんじゃん、普通にオートヤです。めちゃくちゃオートヤ美味しそう。ちょっとどれ頼もうかな、楽しみだな。とめちゃくちゃ和食って感じ。ご飯がいい。うなりでなんかだと思って。いただきます。うん、すごい。日本と全く一緒。美味しい。やっぱオートヤ最高よね。オートヤって安いのにうまくて本当に素晴らしいと思うよ。お魚一緒に食べる。おいしいね。子供たちもしっかりね、日本食だとやっぱ食べてくれるので、旅行はもう本当に日本食ばっかり選びがちです。私も結構もう現地の食べ物より普通に日本食派なので、食べ物はしっかり食べたい。好きなもの。ご飯食べ終わってとりあえずねフラフラしてるんだけど、なんかねここは空港をモチーフとして作られているモールなので、空港っぽい感じの看板がすごく多くて、至る所になんかこうアライバルみたいな、こう空港ならではの言葉が並んでいるなという感じですね。まあそれ以外は意外と普通かな、普通のモールかなっていう印象ですね。そんな高いものがあるわけでもないし、H&M とかがあったりとか、こう
いい意味ですごく庶民的なものが揃っていて、お買い物はしやすいんじゃないかなっていう感じです。やっぱワンピースはどこ行っても人気で、どの国行ってもワンピースはあります。さすがです。日本のアニメのショップはどこの国行っても必ずあります。やっぱり日本が誇るべきものはアニメ、鬼滅の刃などもね、やっぱ必ずある。ポケモンも早く、日本はね、あのポケモンの遊園地をどでかいのを作ってほしいです。どでかいポケモンの遊園地を日本が作ったらめちゃくちゃ儲かりそうだな。さてですね、先ほどのモールを出て、結構なんかね、タイって観光名所みたいな場所がすごいばらけてる感じがする。もしくは回り方が下手なのかわからないんですけど、あとやっぱ世界一渋滞がすごい国だっていうことがあって、もう渋滞ずっと渋滞なわけよっていう感じです。一つの場所への移動が1時間とかがザラで、我が家はもう助かるのがタクシー代がそんなに高くないのでグラブ使ってます。相変わらずマレーシア、シンガポールでも大活躍したグラブは東南アジアで使えるウーバータクシー的な感じなんですけど、グラブは本当に一番安全ですごく使いやすいし、グラブさえあれば今のところ捕まらなかったっていうことがまずないのと、グラブってその時間によって価格が変動するんですよ。だから空いてる時間帯とかであればその分安いし、混んでる時間帯だったらもちろん高く表示されるので、なんか安く移動したいっていう方は計画的に、じゃあこの時間は安いからこの時間に移動しようとか決めれば、そんなに高くなく長時間の移動とかもできるんじゃないかなと思います。だから今回すごくタイは道が狭いから、うちのバカデカベビーカーで行くのはちょっと無理だよって各方面からお話を聞いてたんですけど、今回持ってきていて、いつもの通りあれが一番いいのよ。荷物バンバン詰めるし、子供たち3人詰め込むことができるから、それこそ急いで移動する時もいいし、子供たちが寝ることもできるし、遊び疲れて安定した昼寝ができるからいいっていうのと、タイのこの辺はすごく治安はそこまで心配してないですけど、まあただやっぱりその一瞬でも目を離したくないので、日本よりはね、やっぱそういう感覚が肌感でなんとなくあるので、ちょっとガヤガヤした場所を移動する時とかは子供さんにそこに詰め込んじゃった方が手をつなぐより安全だなっていう風な感覚があって、やっぱあのベビーカーは私たちの海外旅行ではすごく重宝しています。ナリ以外はもうベビーカーに乗るような年齢ではないのかもしれないんだけど、まあ子供たち体調崩したくないし、でいくら旅行とはいえ疲れて歩くのも一つね、なんかいいのかもしれないんだけど、そこまで疲れてほしくないので、子供たちにいい休憩場所になるし安全だしっていうのでやっぱあるといいですねっていう感じです。で今はまたガイドさんにお願いして船着き場まで行って、そこからまあクルーズディナーです。私人生を使うのはクルーズディナーなんて、こんな洒落たことしようなんて考えたことなかったけど、まあこれも海外マジック物価マジック、まあでもまあ日本ってそんな考えないんだけど、まあでもちょっと安い感じがするかなっていう感じなので、タイのそのしかも綺麗な景色をすごく全部回ってくれるんだって。何が起こってる、もういい加減しろと、携帯回すのいい加減しろというわけで行ってきます。船着き場着いたよって言って降りたら、すごいアートなミュージアムみたいなのがいっぱいあります。綺麗な場所ですね。ほんまここから船出んの、池散らかしてます。でベビーカーも持ってきていいよってことなんで、みんなベビーカーに乗って来ております。そういうことですね。子供たちは一生しりとりをしています。今日はさ、ちょっとアクティブに動くこともあったから、アメリーのこのワンピ着てきた。可愛くないこれ。可愛いっす。可愛いよね。癒されてる。これもセットで、これを着るとちょっとパーティー仕様に何かできない。こんな感じですか。ゲートに並んでいます。チケット代わりにあの胸につけてるハートマークのシールをもらって、これを見て入場するみたいです。私はたくましい二の腕につけました。プルンプルすな、プルンプルすな。ガイドさんをつけてるのでベビーカーが入れるとか、いい席を取ってもらうなど、そういう事細かな交渉をしてもらいやすいらしく、ガイドさんをつけたと。本日は、まあ、でもチケットだけでも売ってるみたいです。ベビーカーちょっとまた別の道に通してもらってます。みんな助けてくれ。トップンカーこちらに乗って、みんなでーす。すごーい。ナリは絶賛服を着てくれないので、ベビーカーの中に隠しております。なんかすごいタイタニックのシーン思い出すわ。おー、すごい。
やっぱ船に乗る瞬間っていうのはあれですね、あのタイタニックを持ってしまうので多少の恐怖があります。船の視覚的な経験といったらそれしかないという、そんな乗ったことないからすごいですね。すごい、これはガルドさんいないと分かんないわけで来ました。乗ってみると実際普通のレストランっていう雰囲気です。外と中があったんだね。そうそうそう、上が外になってくるけど、確かに暑いから中がいい。かわいいラメリネック、このシアーのさ、フリルついてるんだけど、これ着るだけでなんかちょっとパーティードレス感ができる。かわいい、1枚だとリゾートワンピだし、これ羽織ってやればなんかお化粧とかに入れてそうな感じ。かわいいラメリネ。ナリーさんここにいるんですけど、絶賛反抗期で服を着るぐらいなら白にくるまるという選択肢をされているので、現在ナリーさんはチクチラを恐れて映すことができません。ご了承ください。まずは飲み物持ってきたのね。これさ、まだこんな残ってんのにさ、こんなに電車上がってます。何頼んだのそれ。まだデザートしかなかったよ。そう、まだデザートしか出てない。あ、デザートだったよ。見て、俺豪華でしょ、これ。お、すごいじゃん。ママ、入れてあげる。あ、まだ大丈夫、あわあわになっちゃうから、ちょっと待ってて。ナリさん寝そうです。眠かったんですよ、胸短かったから。ゆっくりゆっくり。ママ入れるよ。うまいよ。ゆっくりできるのは今日が最後です。はい、乾杯。チーズ。オープンカー。オープンカー？そうなん、そうないよ。あれ、これ母さんちと一緒のランチョンマットです。すごい乾きもみ、乾きもきがないかな。ちょっと珍しいものは全部持ってかれてるようで、ちょっと中途半端なんですけど、ここね。もうちょっと揃ったら私も一人に行こうと思います。すごい後ろ。今だったらあるの楽しそう。やっぱ子供たちもいつもよりこう一回りテンションが高い感じはあります。船の上でご飯ですごいじゃん。どう？よかったね。まあちょっとね、ナビも寝そうなんでゆっくりしようかな。あそこにご飯が、あのテーブルがあって、こっちがビュッフェ会場だね。登っていくんだ。へえ。あ、こんな感じ。お寿司などもあります。うわあ、すごい。あ、外の席もいいね。まだ暑い。素敵。素敵。すごい。キャベツ生じゃん。どういう感じ？私はビールをメインにいただこうかなと思っています。どうしようかな。焼きそばとかねえか。なるほどね、なるほどね。あ、ブロッコリー美味しそう。ビーフシチュー。スパイシーグリーンカレー。というわけで私はこんな感じで撮ってきました。結構美味しそうなのね。また出来上がってたよ。で、船が動いたみたいなね。なんかクルーズディナーと言ってますけど、割とまあ会場の雰囲気とか、着てる感じのお洋服とか、服装の感じとか見ると、ちょっとカジュアルめな感じなので、子連れでもなんか安心していられる感じですね。子供たちのいい思い出になるといいね。結構周りお客さんほとんどいないので、すごい自由に過ごしてます。楽ですね。椅子がいいね。もうすごいゆったりできる。屋上3階にやってきました。やっと服着てくれたせい。なんかタイの伝統的な感じなのかな。なんか踊りみたいなのやってます。みんなで見てるんで、すごいね。もう外はこんな感じ。生暖かくて心地いい感じ。外に出てきたよ。ここね、チャオプラヤ川だと思ったけど、見て。すごい綺麗。2時間かけて綺麗なところの名所を回りながら、ご飯食べてお酒飲んでっていうことができるみたいで。これ多分デートとかで来たらすごくいい雰囲気なんじゃない？これは。もちろんファミリーで来てるうちらとしてもすごく。いい思い出の時間になっているけど、デートとか友達同士とかのパーティーできてもすっごくいいと思う。これは。で、今はあのさっきみたいに踊りを踊ってたんですけど、今ここ2階なんですけど、3階ではあの女性が生歌をずっと歌ってくださるみたいです。素晴らしい。マティと船の先着きました。めちゃくちゃ気持ちいいよね。風がすごくちょうどいい。そこの上でさっき音楽歌ったりパーティーした感じですね。なんていい夜なんだろう。夜景を眺めております。最高だね。は
はい、というわけで2時間のクルーズディナーが多分船着き場の方に寄せてる感じがするので、もうそろそろ着くところですけど、ナリはちょっと寝つきづらかったみたいなので、ゲームしてないとこっちしながら、マルちゃんは寝ました。マティ君はもうすっかり小学生男子ですね。何回同じことを起こったか。1億回ちゃうわ。なんかメンタルが、見て、これ食べるんだ、これダメだよ。とりあえずなんかこのメンタルが強めな小学生男子に、なんで同じことで起こったか。でも結構あの、なんだろう、すごいクルーズディナーっていう堅苦しい感じが全然なくて、老若男女問わずすごい楽しんでるなって様子が私からしても伺えたし、すごい楽しかった。隣はね、女子会やってる、楽しそうです。うちはファミリーでゆったりですけど、なんかいいね、こういうすごく一生の思い出になるなっていう時間でした。まあでも屋形船とそう変わんないね。屋形船は和風で、やっぱクルーズっていうのは洋風だなっていう、ただただそういう感じでした。クルーズディナーっていうと、もっとすっごいでっかい船でさ、豪華客船みたいなので行くイメージだったけど、屋形船までは行かないけど、それよりちょっと大きい感じの規模、真ん中ぐらいかな、その中間ぐらいの感じで手頃で。あ、ありがとう、くれるの？うん、くれた。あ、ありがとうね。みんなグミくれ。さあ、帰ります。降りる前にちょっと外に来ましたけども。めちゃくちゃ美しいですね。これはいいっすわ。あ、あの船は大きいね。どの船もパーティーしてます。すごいです、はい。ちょっと日本では見られない景色かも、やっぱり。どの船も爆音でパーティーしてんだもん。お台場ならできそうだけどな。基本なんだろう、ゆるい感じがします、やっぱり。それがいい。この雰囲気だけで大して飲んでなくても酔えますね。というわけで、とっても楽しかったね。どうだったマティ？楽しかった。オープンカーだったね。すごいいい思い出、思い残すことはないと思う。すごい素敵な最後の夜でした。今日の感想を述べています。うん、今日何したの？遊びしたね。何に乗ったの？ブランコ乗った。ブランコ乗ったっけ？ブランコ乗ったかな、乗ってない気がするけど、まあいいや。船に乗ったんだよ。怖。船で何したの？船、うん、落ちた。落ちてないし。落ちたる。そうだよね、落ちましたよね、すいません。そうですね、だから今はあのあれですね、あのようなんですね、今はこれはね、はい、楽しかった。また行こうね。というわけで帰ってまいりました。本日もね、私ども遊び尽くしまして、ヘトのヘトでございます。ちょっとビールも飲んでほろ酔いで気持ち良いので、このまま寝るところですね。なりちゃんはちょっと夕寝ぶちかましたので今ちょっと起きちゃってますけど、マルフォイマーティーは最後の最後まで遊びきって、最後の最後まで喧嘩ばっかりして寝つきました。まあ明日の朝またプールなりシャワーなり浴びて、ご飯食べたり、行けるとこ、観光名所行けるようなら行って、その後にフライトっていう形になるんじゃないかなと思います。明日は明日でまた、どうせ YouTube 撮るんで、またすぐお会いしましょう。本日もご覧いただきありがとうございました。クルーズ船めっちゃ良かったですよ。ディナークルーズめっちゃ良かったです、あれ。一人で来てもいいでしょうね。カップルもいいでしょう。家族もいいでしょう。友達同士でもいいでしょう。誰と来ても、一人で来ても、きっと楽しめる、すごく素敵な、誰もが心地の良い、最高の空間ができてるなっていう感じでした。本当に気持ちいい時間でした。それではまたお会いしましょう。バイバイ、おやすみ。